私の名は福島豊。福島県立古新館高等学校に通う高校生だ。文化祭の実行委員長を拝命した私は、未だかつてないような文化祭を作り上げるため、県内各地を歩いては情報収集に当たっている。文化祭に欠かせないあるものを求めて、私は磐梯山のふもとへやってきた。冬の猪苗代湖、気持ちがいいな。おっと、そろそろおやつの時間か。この赤べこパン、中はリンゴジャムとカスタードか。生地がもちもちでうめえな。おっ、君たちにはあげないよ。さて、気を取り直して、今回の目的はズバリカメラだ。実は今まで私が使っていたのはおじいちゃんから借りたカメラで、世界一周旅行に出発するおじいちゃんに返却してしまったのだ。福島でカメラといったら、失礼いたします。私福島豊と申しましてですね、高校生なんですけれども、ここでカメラを作っているという話をお聞きしまして、古新館高校の学生さんでは。そうです。文化祭実行委員長の福島。噂は聞いておりました。噂が広まってますか。私シグマ会津工場の工場長です。うちにも工場見学ですか。もうじゃあぜひどうぞどうぞ、よろしいですか。いらしてください。はい。じゃあすいません。じゃあよろしくお願いします。お願いします。失礼します。なんか入り口から想像するよりもすごく大きな工場でびっくりしてるんですけども、シグマはですね、カメラとレンズ、あとそれに関連するアクセサリーを作っているメーカーでございまして、カメラだけじゃなくてちゃんとレンズを作って、そうですね、主にレンズの方が生産量多いんですけど、月に約8万本も製造して出荷しております。デジタルカメラだとはいえ、レンズっていうのはアナログな、要するにガラスの集まりなんですよね。そうですね、ですのでまだまだアナログ技術がここで生かされております。だから人がこんだけ多いってことですか。そうなんですよ。こちらが、レンズの加工の一番最初の工程でございまして、粗刷りと言われる工程です。こちらで大体粗く削りまして、形を整えていくという工程になるんですけども、そこの奥にですね、これですか。レンズがこういうふうに、押し出されまして、でここでダイヤモンドホイールっていうのをこう回ってまして、それを削り取るというふうな作業をしております。これは弊社で作っている 24mm から 70mm F2.8 の一番最初のレンズになります。一番前のレンズ。前のレンズ。あとこういった大きい径だけのレンズだけではなくてですね、ちっちゃいレンズも奥の方でやってますので。こんな小さいレンズもカメラ用なんですか。そうですね、設計の中ではやっぱり前の
ガラスが大きめで、後ろに行くと小さめになりますので、結局僕ら1本のレンズって言っても、中に入ってるガラスは何枚も入ってるんですよね。今平均ですと大体15枚ぐらい1本のレンズの中に入ってます。さっきの一番前のやつがあるとしたら、そこから15枚ガラスのレンズが入ってるってこと入ってますね。こちらがですね、生検と言われる工程になりまして、生検、先ほどの荒釣りの、次の工程になります。この中でやってるんですか？お皿にああいった砥石がですね、いっぱい貼り付けてありまして、おおよそのですね、レンズの厚み、あとは、カーブですね、それを整える、工程になります。ビフォーアフターがこんな感じ。これがビフォーです。はい、ビフォーですね。かなり透明度が上がってきてますね。もう少しで、透明になるんですけども、次の工程こちらへどうぞ。生検という工程から、この次はこちらが研磨の工程になります。砂目取りという、工程がありまして、分かりやすく言うと透明にする工程になります。でそれが終わりましたら面出しという工程がありまして、最終的に、設計通りの、カーブ面にすると。もうこれではもうある程度もうガラスに近くなってくる、そうですね。こちらサンプルご覧いただいてますけど、生検から上がってきたばかりのまだすりガラスの状態ですね。これ片方だけ透明にしたものがこちらになります。片方だけ、こっち側だけ透明になってる。で両面を、磨きますと完全に透明に。透明にはなりました。ただまだこれはレンズとは言えない状態。そうですね。ちょっと今ギラギラしてますけども、マルチコートをコーティングかけますと、それが光が反射しにくくなるというのもあります。あとは今レンズまん丸く見えてますけど、深淵ではないんですね。それが光軸と言われる光の中心の軸を中心にして、縁を削るっていう芯取りっていう工程も難しい工程がまだあるんですね。工程長いです。長いですね。これはもう結局どんだけデジタルの世の中になっても、これはもうこういうアナログな作業でしかないんです。今のところはもうそうやるしかない、これで作るしかないっていう。こちらが色入れという工程になりまして、彫刻された文字がここにあります。でここにですねインクを流し込むというのが色入れという工程になりまして、ここでかなり難しいっていうのはですね、インクを出す量、あとその手を引くこの速さですね、それが正確になっていないとインクがはみ出してしまったり、逆に足りなくて文字がよく見えなかったりという不良になってしまいますので、熟練したですね作業者が作業しないとうまくできないという。すごい細かいね。すごい繊細な作業で。福島君もどうですか？いやこれは絶対に無理だと。老眼です。老眼じゃない。ちょっと目がちょっとあれなんで。じゃあ墨塗りっていう工程もありますので、そちら体験していただくのがいいんじゃないですか。そちらの方でお手柔らかにお願いしたいと思います。じゃあぜひどうぞ。さらに防護服がグレードが上がりました。もうそれだけ今
風のシャワーも浴びてきて。ここはですねレンズを一通り、完成した後にですねこの縁を黒く塗るという墨塗りという工程になります。はい、今あそこの上で回っている状態ですね。回ってます。はい。これ何のためにやってるかと言いますと、光がですね筒の中で乱反射しないように、してるんですけども、その反射によってフレアですとかゴーストって言われるあまり写真に写ってほしくない、画像ができてしまうので、それを防ぐためにこの縁を、きれいに塗っております。これを僕が体験してよろしいですか？はい、レンズの上の平面から平面が塗り終わりましたら、脇の側面ですね、側面の方を塗り込むっていう作業になります。まず上面、そして横、押し付ける強さっていうのはもう、もう先がスポンジのように柔らかいので、その当てる圧力で、塗れる範囲が変わってしまいます。で筆を持つような感じで持っていただいて、これがその墨がこれ軽くつければいいんですか？じゃあ上からいきます。うまいですね。大丈夫ですか？これがこっちも。すごい。一度見ただけでここまで塗れるんです。ベテランですね。ベテランじゃないです。現役の高校生なんで。いやまあ本当にちゃんとできたかどうかわからないですけども楽しいですね。結構やってるとこれなんかちょっと自分での塗り方が違いが人それぞれ違うので、ちょっとこれ本当に、これずっとやってろって言われたら僕は一日やってられると思います。ちょうどチャイムが鳴ったんですけどお腹が空いてきたんですね。ちょっと集中した作業するとお腹空いてきたんですけども、ここはどこかご飯食べるところはあるんでしょうか？当社の社員食堂でよければご馳走しますよ。あ、そうですか。じゃあ皆さんと一緒に。じゃあぜひどうぞ、行きましょう。ありがとうございます。すごい大きさですね、これ。そうですね。ここに600人ぐらい入れるんですけども、工場中に1700人の方がいらっしゃって、その方たちが一応交代で食べに来る。そうですね。そしてこれが今日のメニューですか？はい。日替わりになってますので、社員もものすごく楽しみにしてます。そしてこの驚くべき値段設定ご馳走していただけるんですか？もちろん。はい。すみません、いただきます。すみません、ありがとうございます。豚汁そばにしました。会津お蕎麦も美味しいんで、ぜひ堪能してください。ということでじゃあ早速いただきます。どうぞ召し上がってください。ちょっと入れて。必要ですね。お、そばだ。ちゃんと手打ちの感じしますね。そうですか。美味しいです。良かったです。粒感もあるし。実に体が温まる。これは同じものですか？これはうどんです。うどん。
工場見学から、美味しい豚汁そばまでいただきまして、こんな幸せな一日はないと思ったんですけども、すいません、自分が何をしに来たかちょっと忘れてしまってですね。あれ、あそこにあるカメラちょっと拝見してよろしいですか？あ、いいですよ、どうぞ。これはカメラなんです。こちらで作っている。はい、そうなんです。こちらはBF という名前のカメラでございまして、去年、発表しました。へえ。このアルミの塊からインゴットから削り出しまして、これが製造過程になるんですけども、この塊にカットして中をくり抜いて表面を加工しまして、そしてこ最終的にれになる。だから継ぎ目がない。そうなんです。ないんです。ね、すいません、古新館高校の文化祭でですね、はい、いろんなことを記録していこうと思ったカメラをですね、僕おじいちゃんの勝手に使ってたんですけども、ちょっとそれ取り上げられちゃいまして、今カメラをどこかでお借りできないかなと思って、これを貸していただくことってできないでしょうかね。ちょっと私の一存では決めかねるので、ちょうど社長がですね、工場に来てるので聞いてみます。話が早いですね。ちょっとお待ちください。よろしくお願いします。はい、どうも、はじめまして。こんにちは、はじめまして。私、福島県立古新館高等学校の文化祭実行委員長をしております福島豊と申します。シグマの山木と申します。どうも、はじめまして。福島県内の伝統や文化や産業を、そして技術を、そういう一堂に会した、文化祭を実行しようと思いまして、今福島県の中でいろいろと、訪ね歩いているんですけども、その記録をするカメラが今なくてですね、はい、これをお貸し出しいただけないかなと思いまして。ああ、そうですか。はい、まあ文化祭までにしっかり練習していただいて、はい、使いこなしていただけるのであれば喜んで。いいですか？はい。ありがとうございます。いや、もうこの上ない光栄でございます。じゃあこれをですね、私も本当に、どんな絵にもどんな、被写体にも対応できるように、ちょっと技術を磨いて、ちょっとこれでいい作品を展示したいと思いますので、はい、社長もぜひ、その時はお越しくださいませ。そうですね。はい、ぜひ伺いたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。カメラを無事借り受けて外に出たら、なんとこの絶景。よーし、このままカメラの練習に出発するか。福島